あ、マイク。やば。これに気をつけて。やばいでしょ、うん、初めてでしょ、うん、でしょ、うん、そう、人いない、じゃないか。入っていいっしょ。こうやって、あ、うん。入れるとこもギリギリまでいける。そうでしょ。あっち行ったの。こっち行った。怖くないんでしょ。怖くないけど。怖くないって言ったでしょ。どうぞ。頭気をつけや。入っていいの？なんか霊的なあれで。ああ、そんなの俺も信じ、霊とかいないでしょ。いるよ。何やったっけ、あの新庄さん怖がる、新庄さん怖がる、あの名前何やった？何？あ、なんちゃらかんちゃらって、ほら子供の、子供じゃない、なんかほら沖縄のアシナビータじゃなくて、なんかほら、何だ？キジムナ？キジムナ？ガジュマルニエラク。うん。すごい、ナイスヨンがすごい。あ、ここから先は行けないですね。なんか、あれだ。頭痛くなる。嘘つけ。嘘つけ。ほんとほんと。それやばいやつやん。うん、やばいやつから、これで。うそー、あれだっけ、なんか何、霊感がある？霊感はない、霊感っていうか霊とかさ、その前にあんの、全然違うからこっちとあっち、本当に本当なんだ。それは寒かったからでしょ。違う、本当なんだし。そうなの？うん、あんさ、うん、こっちにいっぱいオールとかできてたこと。何ができた？オール。何それ？打撲。あ、そう、左足だって。何が原因？その霊的なやつ、うん、職場辞めたから消えた。偶然じゃないの？いけこの辺は大丈夫なんでしょ、いても。こっちは大丈夫、なんか足やばかった。それだから寒いからでしょう。違う、違う、うん、信じないよね。いやいやいや、いや俺あんまりね、霊とかさ、あんまり神様とかは全く信じない人やから、その、あ、そう、かわいいな、ん、かあれ、シュッシュしないの？うん、今日はしてない。もうなんか最近寒くなったから いないかなと思ったら、まだまだ暑かったっていう。すごい、なんかもう暑い、やばかった。嘘。いや待って、嘘と思ってるでしょ。いや思ってない、思ってない。じゃあちょこれ、これ見て、これはやばくない？これ指ささないじゃあこれはいいですね。こちら、矢淵龍神。あ、矢淵橋だったって。うん、もうボロボロ やばかった。なんか感じた？超重くなった。本当ね、嘘と思ってるでしょ。いや、勘違いじゃないのかな。違う。いやいやいや、冗談ですよ。え、じゃあそれをさ、どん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 進んでいくとどうなるの？あの、死んでた。嘘つけ。本当
そう。あ、こっちから行こうか。海沿いからも行けるけど、こっちからも行ける。ただここひたすら山に、あ、山に道路がいい。そう。俺ね、忘れてたわ。ここまで車で来れた。車でここまで来れば、そこまで、そこに降りて、そこから行けたって。でも人いなかったよね、車あるのにね。ああ、さっきにしたか。海に歩いてた。多分そう。え、なん、どういう感じ？なんか、じゃあ言ってほしいんじゃないか。じゃあ一応言って。なんかさ、頭が重かった。頭が重かった？なんか違う、フラフラフラした。え、これソーラーパネル、うん、え、聞いて、ちょっと待って、これなんなんやろ、これ前こんなんなかった。いいよ、行こう。うん、ソーラーパネルかな。え、で、頭痛かった？うん、フラフラしそうだ。違う、本当今と違う感覚が。あ、そう、うん、なんか、うわ、何、あ、やばいな、気持ち悪い。だからよ。やばい。この道行って、あれしてこう、ウッドを通してこう。うん、じゃあでもさ、浜比嘉も結構なんかそういうさ、なんか神的なものがある。浜比嘉はさ、アジさ、合うわけ。あ、そう、何、合う合わないがあんの？ある、超ある。嘘っぽいでしょ。いやいや、そんなことないっすよ。絶対アジなんかあるよ。何が何があんの？ちょっとそこちょっと詳しく言って。なんか、霊的な。じゃあ何や、浜比嘉も霊的なって言うやん。うん、なんか大丈夫。ほう、浜比嘉夜はやばいらしいな。なんで昼間が良くて夜はダメなんだ。そこ微妙じゃない？なん、それなんで？わかんない、あれに聞かれて。聞かれても。それはもう例に聞いてくださいと。そう。見えないもんね。見えないよね。見えないけどさ、感じない。感じませんよ、そんな。浜さ、うん、信じないよね、こんな、わからない。わからない。信じてなかったら。信じてなかったら。いや、なんかさ、本当にわからん、なんか、なんか、あ、まあ、ね、信じてる人にあんまり言ってもいやいや、なんか、ね、いや、言ってもしょうがないから。だって、ね、まあ、信じて。あ、男の人ってあんまこういうの信じないよね。いやいや、そんなこと信じてる人いっぱいいんじゃない？そんなことある。姉のお父さんも信じてない。大丈夫よみたいな、なんか、ああみたいな、なんか超流されるから。なるほど。そうか、うん、前から車来たらやばいな。雲の巣か。お出かけしてんのかな。これ車来たらやばいよね、今。どうする？普通に受ける。こうやって。違う、見て。やばスパイだ。うん、ものすごいスピードで来たらもうやばいよね。最初のはもうなあ、こんなカーブで来たらさ、やばいっしょ。ね、沖縄の人ってさ、上等って言うよね。それ若い子でも使う？アンチも使う？上等だねみたいな。うん、使う？上等っていうのは、その喧嘩上等とかじゃなくて、うん、そういうことじゃなくて、うん、その素晴らしいってこと、うん、でしょ？上等だねって言うの。だから素晴らしいってこと？うん、いいねみたいな。いいねって、うん、これいいねって、うん、これ上等。相手の方悪いんだね。喧嘩上等みたいな。上等って言うとなんか喧嘩上等しか俺出てこない。なんか
なんか、そうやね、上等。でも新庄さんやたら使うもんな。上等上等とか言って喧嘩上等みたいな、上等上等。新庄さん全然やってない。あ、新庄さんね、会いに行きましょう。